皆さん今日もようお参りくださいました。ありがとうございます。今日はですね、人生における2つの不幸についてお話ししたいと思います。人生には2種類不幸があるっていうんですね。でそれは一つは何かというと、災害とか事故とか、自分の力ではどうすることもできない不幸というのがやっぱり人生にはあるっていうふうに言われてます。もう一つは何か、もう一つは自分の愚かさによって招いている不幸があるっていうふうに言うんですね。でこの後者、自分の愚かさによって招いている不幸というのは、お釈迦様はですね、仏教の教えで救うことができるというふうにおっしゃってるんですね。でこの自分の愚かさというのは仏教用語で無明というふうに呼びます。無明というのはない明かりって書くんですね。般若心経にも出てきます。なぜ仏教は明かりを大事にしたか。明かりというのはよりどころという意味ですね。これが知恵にあたります。つまり知恵のない状態を無明と呼んだんですね。これが愚かな状態です。でお釈迦様はこの無明の状態でいることが何よりも不幸であり罪であるっていうふうにおっしゃいました。なぜならば無明でいるとどういうことが起こるかというと、自分の知らないうちに誰かを傷つけてしまったり、自分の知らないうちに自分の悩みを、生み続けてしまう。つまり知恵を持つことによってその無明から、逃れられることができる。この後ろにおられるお不動様の剣、それも知恵を表しているんですね。その知恵の剣によってその無明である煩悩を切り裂いてくる。これがお不動様の剣の意味なんですね。ではその無明に陥らないためにはどうしたらいいか。試練、人生において度重なる試練にどう向き合っていけばいいのかということに関わってくるというんですね。じゃあ具体的に試練というのは何かというと、災難や幸運だそうです。災難というのはもう文字通り災難に遭えばですね、誰しもなんで自分だけこんな目に遭わなければいけないのか、どうして自分だけがこんなに苦しまなければいけないのかと思ってですね、辛いと、その悩みを深めてしまうわけですね。つまりその災難に遭った時にどういう心持ちでいるかっていうのが、すごく大切なのかなと思います。そしてもう一つ、幸運と聞くと、いや試練とは結びつかないと思われると思うんですけども、実は幸運も一つの試練なんですね。なぜならば幸運に出会うとですね、人は、謙虚さを失いがちです。幸運に巡り合うと傲慢な心が出てきたり、よく分かりやすい言葉で言えば調子に乗ってしまうわけですね。でそうするとその傲慢さが次の不幸を生んでしまう。でそういう意味では災難も幸運も同じように人生における試練なんですね。でここで仏教の知恵が大事になってくるわけですね。何か、その試練に向き合う心、それは常に感謝、そして謙虚さであるのかなと思います。ここでキキキリンさんのお言葉を紹介したいんですけれども、キキキリンさんはですね、娘さんにいつも、おっしゃっておられた言葉があるそうです。それは自分はこんなにやってるのにという感覚になってはいけないっておっしゃってたそうなんですね。自分がやりたいからやるんだ、そういう心持ちでいなさいと。やってあげてるっていうような感覚はおこがましいっていうんですね。で私その言葉を聞いて、確かにそうだな、頑張れば頑張るほどなんで私はこんなに頑張ってるのに認めてくれないんだとかですね、そんなことを周りに求めてしまいます。つまり見返りを求めてるんですね。でこういう思いって頑張ってる人ほど陥りやすい思いなのかなと思うんですね。
気づかない人を見て気づく自分が手を差し伸べる、職場とかでも皆さんあるかもしれないですね。なんかちょっとどんくさくて気づきにくい人を、ちょっと尻拭いをするではないですけども、自分が気づいて手伝ってあげる、そういう誰かのいわゆるしわ寄せと言ってしまったらそうなのかもしれないんですけども、足りない部分を自分が補ってあげる、そこで自分の労力が増えるんですけれども、そうやって頑張れば頑張るほど、なんで私だけこんなに頑張らなきゃいけないんだとか、ましてや認められないんだとか、そういう思いになってしまう。そうじゃなくて、支えてあげられる自分でありたい、だから支えるんだ、手を差し伸べるんだ、そして頑張るんだ、自分がやりたい、自分がそういう人間でありたいからそういうことをするんだっていう思いでいなさいっていうんですね。やっぱこういう心ってすごく大事だなと思います。みんな損得で考えるんですよね。自分だけ仕事量が増えてるとか、そんなことを言ったりします。でもそれだけ人を支えられてる自分であるということにまず誇りを持ってですね、そして自分がそういう人間であれることに誇りを持って、自分がやりたいからやる、そういう心持ちでいるっていうのはすごく大事なことかなというふうに思いました。ですので今日は不幸から試練、そして試練にどう向き合ったらいいかというお話をキキキリンさんのお言葉を紹介してお伝えさせていただきました。今日もご清聴ありがとうございました。ようまいりでございました。